今日は地元の河原にキャンプしに来ました。デイキャンです。初ソロ。いいところなんだけど高速が近くにあってちょっとうるさいかもだけど、一人でのんびりやるにはちょうどいいようなとこだと思います。ではテントの設営したいと思います。ゴツゴツしてるけど、ここでいいかと思って、ちょっと分厚いマットもあるのでそれも引いて作っていこうと思います。で、今荷物を出してて思ったんだけど、薪も炭も忘れたので、その辺の流木を拾ってやりたいと思います。じゃあ頑張るぞ。今から火を起こしたいと思います。いけるかな。
熱っ。さあ火ついたんでいただきます。ノンアルだけどいただきます。はめ今日は時間となってしまったので、ここで撤収の準備も終わりました。撤収も完了しました。また遊びに来るのでよろしくね。皆さんどうも見てくださってありがとうございます。また次回も頑張ってあげるのでよろしくお願いします。じゃあねー、バイバーイ。